初詣に行くならこちら沖縄のおすすめ神社。私のおすすめはもうズバリ本殿が目の前にドーンとあって、そこになんか大きな石階段があるんですよ。はいたいアハゴンアジサヤイビー、沖縄観光チャンネル視聴者の皆さん、こんにちは。今日の動画はこちらです。初詣に行くならこちら沖縄のおすすめ神社ということで、皆さん初詣、もう2024年にもうすぐなりますので、初詣にどこに行こうか悩んでる方も多いと思います。今回の動画では私の初詣おすすめ、もし沖縄で初詣するんだったらここがおすすめだよっていう神社を紹介したいと思いますので、もしよければ参考にしてください。悩むよね、多分沖縄の人たちはね、みんなっていうか大体ね、毎年ね、うちは毎年この神社に行くって決まってる人多いと思うんですよ。私はね、あんま決まってなくて、結構いろんなところを行くようにしてるんですね。まあ今回の動画、地元の方もそうでない方も参考にしてください。いやそうそう、私のおすすめはもうズバリ琉球発車です。もう初詣に行くんだったら琉球発車がマジでおすすめ。琉球発車は何かというと、琉球王朝時代に王府から特別扱いを受けた8つの神社があるんですね。でこの8つの神社というのが、末吉宮、沖野宮、波の上宮、浅戸八幡宮、雨宮、式名宮、普天間宮、金宮、この8つの神社を琉球八社と呼びます。私はもう歴史が大好き、特に琉球史大好きなので、もう自分が初詣行くときは必ず琉球八社に行くようにしてるんですね。なので2024年も琉球八社のどこかに行こうと思ってるんですが、まだ決めていません。候補は上がってます。はい、いやそうそう。さあで、私がですね、この琉球発車の中ですごく印象深かったのは末吉宮です。でこちらはですね、1456年頃に正体九王っていう大樹小四王党の最後の国王、正体九王が熊野三所権現を祀ったと伝えられている神社です。お正月1月2日ですので参拝をしたいと思います。で今回は末吉宮に来ました。ここでですね、ちょっと参拝をしたいと思います。末吉宮がね、どんなところかっていうのはですね、まあ、ちょっと四な歩きながらですね解説していきたいと思いますので、早速出発しましょう。うわ、神秘的。かつて琉球国王も年に3回巡っていたと言われている琉球発車の一つ末吉宮、今ね石門もちょっとくぐります。おお、到着しました。よかったよかった。つるつる滑るので行く方は注意してくださいね。ちょっと上の方に登っていってお参りしましょう。いやー、なんか今までね巡ってきた神社とまたこう雰囲気が異なるというか、すごく神秘的で琉球の時代をこう思わせるようなこの雰囲気が私結構好きですね。で本殿が目の前にドーンとあって、そこになんか大きな石階段があるんですよ。で、その前でお参りをするんですけども、この石階段がすごく趣があってかっこよかったんだよね。末吉宮に行くまでの道のりっていうのもなんか結構分かりづらいんだけれども、その分かりづらさがまた良くて、ちょっとなんかこう未知の場所に進んでいってるような感じ。私が行った年というのはちょっと雨が途中で降ってきたりしたんですよ。隅々まで撮影っていうのはあんまできなかったんだけど、結構印象深くて、私の中でも行ってよかったな、面白かったなって、歴史的にも面白いし、通常の私たちがこうお参りするような場所としても結構こう見た目はコンパクトなんだけども、すごく趣があって、いい場所っていうのが末吉宮です。私は末吉宮に行ってよかったなってすごく思いました。ここも観光で行くというよりは、地元の方が多いですね。ここの場所は自分は末吉宮に行ったことないという方はね、行ってみてください。いやそうそう。そしてもう一つね、良かったところ、面白かったなと思うのが式名宮です。これは那覇市の半田川という地域にあるんですけども、この式名宮も琉球発車の一つです。第二少子5代目の国王、正元王っていうね、国王の話がすごく言い伝え残ってるんですけども、この正元王の子供、長男が病気になってしまったそうなんですよね。で病気になった時に式名宮の洞窟で病気が治りますようにということを祈願すると、体調が回復してどんどん元気な体になっていったという、そういう言い伝えがあるんですよ。だからすごく御利益があるっていうことで、結構人気な場所なんですね。式名宮を今年はね行きたいなと思います。1月今2日なんですよ。思ってたよりもね、結構周り静かで、ちょこちょこ地元の方がいらっしゃいますね。早速お参りをして、で最後はちょっとおみくじも引きたいと思います。まあいいね、いろいろある。え、立派じゃない、石垣。これ全部琉球石灰岩ですよ。だから水がすごく浸透しやすいんだ。この辺り昔ながらのが残ってる。ちなみに拝殿は新しくなったばかりで、すごくね上等なんですよ。今年はやることをやる1年にします。頑張りますんで見守っててください。よろしくお願いします。
式名宮は御朱印をすぐにもらえるわけではないんだよね。この初詣の日以外で式名宮に行って御朱印もらえるっていうのがなかなかレアで、御朱印を集めてる方は必ずメインの神社はさ行けば、結構大きい神社はいつでもあるんだけれども、ちっちゃい神社は御朱印がなかなか通常こう手に入ることがなかなか難しいので、そこを狙っていくっていうのもありだと思います。ちょっと今ね裏手回ってみたんですよ。なんでかっていうと、実は式名宮に洞窟があるらしくて、その洞窟もちろん入ることできないんですけれども、あれ開いてる、普段あの赤の柵があるじゃないですか、あそこ普段閉まってるんですね。なんと今回特別に、本当超特別にですね、洞窟の中の撮影許可をいただきました。ちょっと入りたいと思います。で、中かなり暗くなってるので、ちょっと懐中電灯を持って入ります。すごいな、頭をこうぶつけないようにしないと。こちらの洞窟、今ねライトで照らしているんですけれども、かなりね広いですよね。でこの洞窟ね、昔はですね、もともとこの今式名宮というちゃんとお宮がね神社がありますけど、昔はなかったんですよね。じゃあなんでできたのかと言いますと、琉球王朝時代にねこの式名宮の周りにね大きな野原があって、そこに一筋の光が差し込んでいたと。でその光を見た大網白霊という女性が、これは何だろうと思って行ってみたんですよ。でそしたら、その光の中に洞窟があって、でその洞窟の中に、ビンズルという、ね、お釈迦様の弟子の一人が、ね、安置されていたと。それを見て、この光はそのビンズルのご霊光なんじゃないかというふうに考えてですね、熱心に信仰するようになったそうです。で進行していく中で願いがどんどん叶っていくので、これは願いが叶う洞窟だということで、他の方もですね噂を聞きつけて、だんだん通うようになったそうなんですね。でその当時、琉球王国第二小子王と五代目国王正元王の長男がちょうど病気にかかっていて、でその病気をですね、どうにか回復させたいということで拝むようになったそうなんですね。そうすると病気がどんどん回復していって元気になった、うわこれはすごいなっていうことで、この正元王の、ね、ご長男は自分の私財をすべてですねこちらに投じて、この、ね、式名宮を建てたという話が伝承として伝わってます。ちょっと一旦電気消してみましょう。どれくらい暗いかやってみましょうね。一旦消してみます。消してみると足元かろうじて光が入ってくるので若干見えるんですが、ほとんど真っ暗です。光を照らします。いやそうそう、12月下旬からこの1月上旬、年末年始の沖縄っていうのは本当に冷え込むので、必ず初詣に行くときは厚着をしていくようにしましょう。なんかね沖縄で神社っていうのもちょっと不思議な感じはしますよね。神社ってそもそもどんな感じなんだろう沖縄と思って興味があって調べてみたんですよ。そしたらなんかね2018年の資料なんですけども、宗教法人として登録されている神社っていうのは沖縄では13社あるそうなんですよね。だけど登録されてない神社もあるし、なんか鳥居だけありますとか、なんか拝殿だけありますっていう、なんかそういった小さいエリアも場所も含めると正確な神社の数っていうのは沖縄は分かってないそうです。へーと思って、やっぱ神社に行くときどうしても琉球発車面で行くから、あ確かに小さいとこもいるとそういうの分かんないとこあるよなっていうのを調べてて面白かったので、ちょっと最後にお伝えしました。ということで、今回の動画はですね、沖縄で初詣をするのおすすめの神社琉球発車を紹介しました。毎年ね、行ってる神社があるんだけど、いつもとは違う神社に行ってみようかなっていうのもありだと思いますし、いややっぱりこの動画を見た上で自分はいつも行ってる神社でねお参りをしたいっていうのもありだと思います。ただ琉球発車、メインの、沖野宮とかあと波の上宮とかは結構メジャーなんですけども、それ以外の神社というのは本当にこう観光で行くっていうよりも地元の人が行っている場所で、なかなか知られてないと思いましたし、末吉宮とかマジで良かったので、これはちょっとね発信したいと思って今回動画にしました。ということで今回の動画は以上になります。役に立った、面白かったっていう方はグッドボタン、チャンネル登録、通知音もじゃさるグッズ逃げさびら、よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴一平二平でみたん、またやたい。アハゴン、あとその沖縄観光チャンネル YouTube のメンバーシップをやっています。メンバーシップはクガニ会員と呼んでるんですけれども、月額590円で私が書いているコラムが読み放題、そしてライブ配信のアーカイブが見放題となっております。沖縄観光チャンネル応援したいという方、ぜひメンバーになってください。